階段アミーゴ。くしくも僕最近林間学校の話を立て付けに聞いたんですけども、うん、この話はまあ、仮に A さんとしましょうかね、40代の男性の方から聞かせてもらって、それ方は中学校2年の頃に夏休み直前に林間学校があったっていうんですね、うん、で2泊3日なんですけども、そのいろいろレクリエーションというかイベントがあったらしくて、初日が肝試しだったっていうんですね。先生たちがこうルートを作ってくれてるんですよ、外に。でそこを歩いてくる、でそこにいろいろ仕掛けがあるって感じなんですけど、この肝試し男女ペアで行くっていうんですね。でこの A さん当時好きだった子とペアになれた。おお、もうちょっと嬉しくてドキドキして、で歩いてたんですよ、ルートに沿って外に行って。そしたら奥の方を見ると高台があって、そこを国道が走ってると、ちょっと低いところに林間学校の場所があるんでしょうね。歩いてたら急にそのペアになった女の子がグッて腕掴んでくるんですよ、うん、ちょっとドキッとして、何どうしたのって言ったら、あれ何って指さすんですって。それがその奥にある高台の方なんですけど、うん、A さん見ても何もないんですよ。どうしたのって言ったら、あれ何って言ってひどく怯えてるんですね、うん、何が見えてるのって言ったら、あのくねくね動いてる人何、くねくね踊ってるような人って言うんですけど、やっぱり A さんには見えないんですよ。で仮に見えたとしても、そんな遠くにいるくねくね動いてる人がなんでそんなに怖いかがわからないんですね。でもひどく怖がってるんです。その子自身もなんで怖いか分かってない感じで、あれ何すごく怖い、何あれ何あれって言っても、やっぱり A さんに見えない。そしたらキャーキャーキャーって悲鳴が何箇所から上がったんですね。どうやらこのペアになった女の子以外に3人の女の子が同じとこ指さして、あのくねくね動いてるの何って言ってるんですよ。でもその女の子たち以外はみんな見えないんですね。でも悲鳴が立て続けに上がったから集団パニックになったって言うんですよ。なんだなんだ何が起こったんだよな、悲鳴怖い、何ここ怖い子みたいな感じで、もう大パニックになっちゃって、結果的に先生たち来て肝試し中止になって、林間学校すらもう中止になったって言うんですね。でもう初日で帰らされたと。で帰ったらもう夏休み直前の出来事だったんで、まあ、夏休みに入っちゃうんですけども、夏休み明けたらその A さんとペアになった女の子引っ越ししてたっていうんですね。でも何の前触れもないんですよ。でその他に見た女の子たち3人は他クラスだからわからないっていうんですけど、であの子いなくなっちゃった、引っ越しちゃったと思って、まあ、そのまま中学校の生活終わって卒業後10年経った時に大規模な同窓会があったっていうんですね。もう学年みんな呼ぼうみたいな。どうやら何人か先生が引退されるから、その引退お祝いというかもう兼ねて大規模な同窓会が開かれたと。で実行委員のやつがかなり頑張ってみんな呼ぼうとしたんです、学年全員。そしたら運悪くこう仕事でどうしても行けない方、あと残念ながらこう病気とかで事故とかで亡くなってしまった方以外はほぼ呼べたらしいんですね。でもどうしても呼べなかった人たちがいると、4人いて、それがあのくねくね動いたのを見た人たち、女の子たちなんですよ。これをどんなに頑張っても連絡先たどれないって言って、でも A さんその時おかしいと思ったんです。なぜなら自分とペアになった女の子ってお父さんがその学校の先生だったんですね。たどれないわけないんですよ。でもどうしてもたどれなくて、あの子たちが見たの一体何だったんだろうって話聞かせてもらいました。